9分でわかる手取川の戦い。1、上杉謙信は足利義昭と剣女から信長包囲網への加入を求められました。謙信にとってこれは都合がいい要請でした。謙信は長年、越中の国と加賀の国の一向一揆衆に苦しめられていました。一向一揆衆の親玉である剣女に味方すれば、彼らも味方となる。また支配地域の拡大がしやすくなります。謙信は信長包囲網に加入することにしました。1576年、謙信は京方面に出陣。敵の城を陥落させてあっという間に越中の国を平定。勢いに乗った上杉軍は加賀の国に入りました。